はい、皆さんおはようございます。2018年3月の6日、4時19分、朝の4時19分です。よろしくお願いします。ふわっちで活動してからだいたい1年半ぐらい経ちました。1年半経ちました。でついにですね、あと28名のフォロワーさんで、フォロワーさんの数が4000人きっかりになりますので、カウントダウン枠やってみましょう。はい、おはよう、こんにちは。金が全てじゃないっていうやつはクズ。でもそれは本音かな、俺は。若い時は金が全てだって本当に思ってたんだけど、俺もそう思ってた時期あるんだよ。でもね、それ若さから来るんだよね。金よりも大事なものってあるよ。たくさんあるよ。でも金は大事ね。俺が言ってるのは金は大事じゃないっていうのは嘘。金は大事、すごく大事だけど、金が全てではないと思う。俺は正直そういう感覚よ。それは本音。金が全てだなの、あなたは。あなたは金が全てだと思うの？俺はそうは思わないけど、具体的に言えるよ。俺は金が全てじゃない、他にもあるっていう。だって金なんて稼いだらいいんだもん、働いたら手に入るんだもん。そうでしょ。別に金に対した価値なんかないよ。ただの便利な紙だよ。ちょっとコーヒー買ってくるね。モーニングコーヒー買ってきます。はい、ワード2。はい、ワード2。解除するやつ。解除ってなんだろう。解除って何？こういう放送すると解除。解除って何？フォロー解除ってこと？いるんだよな。金があれば何でもできるっていう人は低所得者の方が多い気がする。で、お金持ちほど、金じゃないっていうね、不思議なんだけど、金持ちの人はね、金じゃないっていう人多い。はい、ワカツ。はい、ワドツ。あ
愛があれば何でもできるっていうよりもね、金さえあれば何とかなると思ってるのは想像なんだよ。金掴んだことない人の想像なの。はい、フォロワー4000人まで、あと30名です。なんで増えるんだよ。おかしいだろ。人の不幸は水の味か。愛はどつ。金が全てじゃないなんて綺麗には言えない。いや、金が全てじゃない、金が全てだっていう方が俺は狂ってると思うけど。ハートプレゼントありがとう。金が全てじゃないは整った言葉だと思うよ。金が全てだっていうよりも、金が全てじゃないって言ってる方が俺はまともな意見だと思うな。金って人が集まるけど所詮金なんだよね。あ、でもね、金持ちの人に俺話したことがあって、金で時間は買えませんよね、金で病気は買えませんよねって言った時の金持ちの返し方がすごかったね。え、バカじゃないのって。お前、病気は金で買えるよって、要は病気を治すって金だよって言われたの。最先端の医療とかがんとか治るんだよって。で、金持ってないと治らない病気っていっぱいあるんだよって言われた時、すげえ説得力あった。で、なんだかっていうと、その人なんか、なんだっけな、膵臓がんがなんだか忘れたけど、なんだかもう余命短いやつですっごいなんか高い医療を受けたことあるんだって。で、その時に金がなかったら俺死んでたなっていう体験があるんだって。金がなくなったらのんちゃんと生きていける。のんちゃんと付き合った時俺生活保護だったよ。その後3ヶ月後に抜け出せたけど。俺の顔が寄ってるから何なんだよ。俺の顔が寄ってるから何なんだよ。おはざま？おはざまって何？あ、おはようございますか。おはようございます。でも俺は金はあればあるほどいいって感じはあるけど、金が人生の中で一番だとは思わないかな、やっぱり。思わなくね？どう思う？金はあればあるほどいいけど、あればあるほど便利って感じ。あればあるほど嬉しいけど、絶対になくちゃいけないものかって。だってね、数百年前まで金なかったからね。実際なくても生きてたかんね、先祖は。むしろお金って最近できたものだから、人類史の中で。だから別になくても生きていけるでしょ。おはよう。おはよう世界っていいね、なんかね。ヘローワールド、ハローワールド。生きてく金ないやつ、生きてく金ないやついっぱいいる、今の時代の話。いや、なんか金が全てだっていう人の意見聞きたいけどね。金が全てじゃない、これは尾崎豊のダンスホールの歌詞の一部。いや、尾崎の、金は、俺の中では金はあればあるほど便利。ただ一番必要なものではない。ああ、いや、だからね、それね、マズローの5段階欲求説っていうのを検索してもらいたいんだけど、生存の欲求ってあるの。要は人間の根本の欲求の中に生存欲求を満たせないと次の欲求にステージアップしないって言って、5段階の欲求で説明してんのね。ちょっとその辺心理学の話絡めようか。ちょっと待ってね。マズロー自己実現理論。いけます。マズローの5段階欲求説、これ結構有名なんだけど、これが見やすいかな。これね、マズローって人が提唱したんだけど、生理的欲求、これ俺は生存の欲求って呼んでんだけど、
食べるとか生きるとか飲みたいとかあるじゃん。これ生存の欲求で、安全の欲求、社会的欲求、これは所属する欲求ね。で、承認欲求、自己実現の欲求、これ下から下を満たせないと上に行かないっていう、要は低次元なのは生理的欲求、要はこれ動物だって言ってるのマズローは。で、自己実現、夢を叶えるとかが一番高次元なんだけど、ステップアップしていって下をクリアしていかないと上に行かないって言ってるので、生理的欲求、要はお金っていうのはないとダメだって言ってるの、ここを満たせてない人なのよ。低所得者の話でしょって俺は言ってんの。言ってる意味わかる？食うか食わないかとか、飲みたい食いたい眠りたい食べたいとかってこの辺なんだよ。要は生理現象もそうね。だからなんつうの、女のケツを追っかけてんのが浅ましいとかそういうことなんだけど、わかる？言ってること。要は生理現象ってことは動物と一緒だよって、お金が全てだって言ってる人は動物と一緒だよっていう。そうだから、その高い次元の欲求を叶えたり夢を叶える志があるっていうのは、その辺をクリアしないといけないってマズローは言ってるの。マズローの5段階欲求説、まあマズローの本読んでみると面白いよ。お金がなさすぎてお金が欲しくなる。一番欲しいのは俺に愛を注いでくれる彼女が欲しい。ああ、承認欲求だね。育ってきた環境によって変わるだろうね。うん、これはお金は便利なものだっていうのが俺の考えかな。便利、すごく便利な引き換え券。でもお金って面白いのが、本当に価値のあるものっていうのはお金じゃ手に入らないっていうのが俺の考え方。これは俺の考えね。お金は便利なもの、でも本当に価値のあるものはお金じゃ手に入らない。人間が本当に欲しくなるもの、俺が本当に欲しいものはお金じゃ手に入んない。チケットだね、引き換え券だ、便利な引き換え券だけど、価値のないものほどお金で手に入りやすい。俺と結ばれたいってこと？のりこはそれを手にしたよ。だからこそ今の時代が多分そういう貧困層がどんどんこれから増えてくんだけど、今気づかないともう手遅れになると思うよ。だから俺は早めにその SNS でその仲間を募るっていうのに注目したけど、ああいいこと言うね。お金自体に価値がないんだよね。でもお金自体に価値が生まれちゃってるのは俺なんでかっていうと、無限性だと思ってるね。時間の永続性が人間の命よりも重く錯覚させてると思ってる。のんちゃん47だよ。いやだから見た目若いでしょね、言ったでしょ、47に見えないでしょ。だから言ったじゃん、俺も騙されたんだよ、35だって聞いた。のんちゃん若いって。何のカウントダウン、テロップに書いてあるよ。フォロワー4000人まであと30人。46歳に見えた。いやじゃあ35歳だって付き合った当初は嘘つかれてて、バレたのが47歳だったって。だから35の方が嘘だ、47が本当。のんちゃんおめめクリクリしてるよね、子供みたいねえ。のんちゃん、フォローありがとう、フォローありがとう、サンキュー。
あと29人ありがとうございます。あざーす。のんちゃんに影武者いないよ、一人しかいないよキム・ジョンイルじゃないんだから影武者いないよ。多くの人が真面目に働いたら幸せになれると思い込む。本来そうあるべきなんだよ。真面目に働いてる人が裕福になる社会が一番理想なんだけど、まあ人類の歴史上そんなことって一回もなかったよね。そこに早く気づけるかどうかなんだよね。昨日から起きてるよ。おはよう。真面目に働いた人が得をする社会じゃないっていうのに気づかないといけないんだよね。うん、生活、要は心の安定とか金銭的な豊かさを得る人はどういう人なのかっていうのを考えないとね。もっと生き残る、もう本当にサバイバルだと思うよ。今後の日本は大企業に勤めてたら安心っていう時代は俺は終わったと思ってる。激動の時代が来るよ、これから。もう来てるんだけどね、本当のこと言うと。気づかないだろうね。既得制度があるから小さい頃に僕ちゃん今勉強してれば将来楽ができるのよの国だから。あ、でもね、なんかね、資本主義って本来の理念ね、資本主義の本来の理念って頑張った人が得をする社会がいいよねの精神だと思ってるの。多分そうだよね、合ってるよね。頭がいい人いたら補足してほしいんだけど、頑張ってる人、結果を出した人がお金金銭的豊かになるよね。では貴族階級とか王族階級ダメだよね。市民が用意どんで頑張って頑張ったら成り上がる社会がいいよねが精神だったな。だけど100年ぐらい経って資本主義やった結果貴族経営ができるって、これどう思う俺ね、資本主義の理念ってどこ行ったって思うんだけど、面白いよね。結局支配階級ができたじゃん。なんだっけ、世界のトップ10人がなんか世界の何十パーセント富を独占してるとか、そんな世界でしょ。買い物代行業者、何買い物代行業者って、ちょっと意味が分かんないね。買い物代行業者って何。だからなんか資本主義も行き過ぎるとこうなるんだと思って、複雑だよね。それは若い人はさ頑張って働こうってならないもんね。
アメリカが仕掛けた貿易戦争、今後はアメリカはどこに向かうんでしょうか。鎖国じゃん。アメリカは鎖国するんじゃないの。今ね、日本の株も外国人資本結構増えてるからね。外国人資本率どれくらいだっけ、 23% とかだっけ。まあグローバル社会なんかろくでもなかったっていうね。マルクスは資本論で資本の暴走という概念を出した。うん、知ってる知ってる。だからね、体が痛くて寝返り打つのもままならないから、代わりにコンビニとかで買い物してきてほしい。いや、それはアマゾンでいいんじゃないの。アマゾンどうかな。ソニーが外資系ってすごいよね。皮肉だよね。日本トップのね、会社の一つだったのに。いや、あのね、12号さんね、俺ね、12号さんちなみにおいくつとか、何年齢かけます、何代とか大体でいいんですけど、これ俺32で、若者ゆとり世代の気持ちも分かるし、先輩の気持ちが分かる狭間の世代って俺呼んでんだけど、1985年、あのね、60の人とかが働け働けっていうの分かるの。働けば働くほど豊かになっていったから楽しかったんだと思うの。でもね、今の若い子の置かれてる状況をもう一回見直してみてほしいの。自分が若い頃だったらどうするのかって、この社会で。今その若者に働けっていうのは、その上の世代の価値観で言ったら俺ダメだと思うよ。もっと根本的な問題だと思うの。40近いでしょ。そうね、若い子たちが持ってる絶望感は深いよ。もっともっと寄り添ってあげてほしい。多分ね、人間、同じ人間だから、若いからダメだって言いがちなんだけど、その気持ちは分からなくないんだけど、ガッツがないとか気合がないとか。要はね、悟り澄ましてるように見えるでしょ。冷めるって、若い子からしたら。こじんまりした。ああ、すぐに使いたい。ちょっとね、4号さんのご病気の具合分かんないから、俺に相談されても分かんない、ごめんね。そうそうそう、インディアンを皆殺しにしてね、奪った国だからね。成果に対する対価が前提になければキャピタリズム。そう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 、要は搾取の構造って、要は株主のために働いてるようなもんだから、奴隷でしょ。だから俺は働きたくないって。頭いいし、もうネタバレしてるから。ネットがね、要は社会をね、変革させちゃったんだよね。だからね、働き方っていう概念をね、もっと政治家が変えないと、政治とか社会が変わっていかないと、多分もう無理だよね、限界だよね。俺はそういう風に考えてるけど。若いからダメだっていうのは結構なんか乱暴な物言いなんじゃないかなっていう。だからトマピキティが言ったのは何だっけ、要は不動産であったりとか株主とかの利益配当っていうのが労働による対価よりも大きい。つまり富の再、働けば働くほど、社会が回れば回るほど資本家が儲かる仕組みが現代だよっていうことを指摘してるわけじゃん。そこにメス入れられるのは俺政治家だけだと思ってるよ。そこの問題についてはどう思うんだろう、あの12号さんは。B 型作業所フルで働くのは無理なんで、月曜日、水曜日、金曜日で働いてる。なるほどなるほど。ちょっとね、 B 型作業所についてはね、 B 型作業所を 5,6 個やってる経営者とこの前話してきたんだけど、500万あれば回るって言われたね。500万キャッシュであって、で半年間回ったらもうキャッシュフローは成立するって言われた。
500万ね、集めてね、ビーガス作業所作りたいよね、新宿とかにね。それは多分社会的な意義があると思ってんだよね。あのね、OK。12号さんね、責任を与えられることを拒む子は多いって言うけど、会社の上司側が安い給料で責任を与えるのは無責任だと僕は思います。そう思いません？責任っていうのはリスクを背負うわけだから、給料を保証するのが会社、昔はやってたの。若い子にリスクを取らせるって、給料低くてバカ言ってんじゃねえよって若い子は思いますよ。そのリスクを取って中間管理職にするプロジェクトを任せる、うまくい、そのプロジェクトを任せる代わりにリーダーに昇格する、昇給するっていうんだったら分かります。要はね、若い子はバカじゃないっすよ。ピーカブースタイルはちょっとリスク高いっていうのはだんだん気づいてきたね。オーソドックススタイルの方が有利だと思うけど、でもそれね、直樹兄さんってやるのは俺危ないと思ってるから、ピーカブーで行こうと思ってるね。ピーカブースタイルやっぱリスクがでかいよ。ただ、直樹兄さんとやるんだったら、オーソドックスだと差し合いなら無理だと思ってる。ピーカブーっていう戦略は悪くないと思ってるよ。正確に合ってる。いや、ガードロ、防御を固めるっていうのは合ってるね。いや、臆病だから。いや、あのね、障害者で働いてない人ってね、それ、自分も当事者だったから勉強したんだけど、障害者手帳を保有している人いるじゃん、産休とか。で、働けてる人って実際に、障害者手帳を保有してる確率がなんだっけな、40人に1人の日本人口の。で、そのうち働けてる人が40人に1人の。もったいないっていう。日本の労働力として働きたいのに働けないって言ってる人はもったいないから。ビーガス作業所行く予定なんだけど、この前緊急搬送されてから背中と首の痛みと肩から胸にかけて痛い。甲状腺作業所行くに行けない。そっかそっか。だからまあ、新しい労働の概念っていうのは B 型作業所で作れるんじゃないかな。え？何？もしもし？のんちゃん？ん？どうした？なんか変だな。のんちゃん？のんちゃん？大丈夫？どうしたの？どうしたの？なんで？どうしたの？どうしたの？どうした？どうした？大丈夫？ね、薬飲んだの？薬飲んだ？どれ、普通の量飲んだ？電気消すから寝る？寝れる？何泣いてんの？よいしょ、おいで。どうしたの？ほら、おいで。おいで。いいよ、いいよ、いいよ。
丈夫？オーバードーズはしてないの？大丈夫？安心していいの？おいで、いい、こっちおいで。怪我すんの？うん、ごめんごめん。ごめんね、放送中に。わりわり。なんつうだろう、働くガッツもそうなんだけど、やっぱりその労働ってさ、対価があっての労働だと思ってるから、うん、多分大丈夫だと思う。やっぱりその対価をちゃんと払わないといけないっていうのが、俺は株主責任だったりすると思うんだよね。俺体重何キロだろう、多分75とかだと思うよ。求めるっつうか、なんだろう、俺ってさ、その明日良くなるんだっていう希望とか、給料上がるんだっていう希望から来ると思ってるの。そう、人間の活力って、希望がないとやっぱやる気出さないでしょ。そうそうそう、精神論とか根性論とかの前に飯食えないんだよね、若い人たちが。うん、身長170、だからまあ現実に絶望するっていうのは普通だと思うよ。いや、意欲とか根性とかだから精神論じゃなくない？12号さん。うん。派遣社員とか増えすぎだよね。世界1位だからね。こんだけ契約社員、派遣社員、アルバイト、パートで埋め尽くされてるの。いや、俺はだから、その、会社の中で働くっていう選択じゃなくて、やったらやった分だけ自分に返ってくる。ダメだった時は自己責任っていう道を選んだけどね。あ、いや、閉まったんじゃないの、少し。そう、甘いに聞こえるんだと思うの。だから俺はリスクを取って、こういうリスクのある仕事をやったんだけどね。全部自分に返ってくる。やればやるほど自分が響く。ダメだったら全部叩かれる。うん、俺が仕事の話をするのがどうして滑稽だと思うの？でも若い人がダメだっていうのは結構暴論に聞こえるよ。昔太った俺ね、体重の増減が激しいんですよ。今運動してるから。俺はもらってないですよ、一回もらったことない、障害者年金は。
これはそこまで重たくないから。障害者年金がもらえるの手帳2級相当だから。大体。俺3級だったから。比較的障害軽めの。俺は多分、障害者手帳2級にはならないし、障害者年金も該当しないっていう判断は正しいと思うよ。医者の判断ね。いや、メンヘラだけど、働くことはできるって。まあ、手帳ぐらいは持ってていいんじゃないのっていうのは、正しい判断だと思う。客観的に見てね。おはようございます。シルバーの会社は、会社自体はまだ設立しようっていうプロジェクトではないよ。個人事業でやっていこうとは思ってる。まあ儲かってきたり、その、まあ年ね、数十万、月数十万とか売り上げ上がってきたら考えるけど。手帳で得はね、東京は、例えば美術館、タダになったりとか、公共のね。あと、映画が1000円になるっていうのと、あと一番でかいのはね、東京にある、バスと、都営のバスと、地下鉄が、無料。あとタクシーは1割引きかな。それくらいかな。東京だとメリットでかい。あと名古屋が福利厚生でかいって聞いたことあるな。名古屋と東京が結構、障害者手帳はメリットがあるって聞くね。東京が特にある。おはよう。メリット、得したことある。メリットあるっていう。まあメリットで、メリットの使い方間違ってんだよね、日本人って。メリットって本当は金銭的な利益っていう意味合いが含まれてるの。メリットありますっていうのは、お金どれくらいくれるんですかって意味合いなんだよね、本来。日本人、得って意味になっちゃってるからね。日本人の使い方が間違ってんだよね、メリット、デメリットって。メリットっていう言葉の中に金銭的なお金なんだよね。まあ本来はね、その障害を与えられて社会的な損失があるから、フラットにするために手帳を発行してるんだよね。まあまあ仕事だからね。この国の未来に不安しかないと思っている大人に囲まれて育ってきた若者の気持ちに寄り添うってそんなに難しいかな。俺ね、でも実はね、今のお年寄りたちがお金を一番握っていて、一気にその、なくなるから、実を言うとね、20年後、30年後、日本の復活のシナリオってあるんだよね。だからその時になったら手遅れなんだよね。俺らが40、50代になってるから、次の世代に託すしかないんだよね。俺らの苦しみっていうの。俺らがだから若いものを大事にしていかないとなって思うしかないと思ってて。だから若いもんはダメだっていう社会は俺は良くないと思ってるから、若い人たちに希望を持って接しようとは思ってるね。俺はそうやって生きていくよ。子は宝でしょ。国の宝でしょ。年寄りが若者を蔑む時代っていうのは良くないよ。いやだから俺の子供の世代とかになると思うよ。もしくはまあ俺自身も意欲的に新しい活動頑張ってやっていこうっていう、もう子供たちに希望を与えようと思って頑張ってるけどね。いやこういう生き残り方があるんだって、本気でやったら夢叶うんだっていうのを見せ続けたいね。やりゃうまくいくって、あとはやるかやらないか、努力して叶うよ。半端な努力は途中で諦めたらゼロだけど、俺は体現していきたいな、それを見せていってあげたいね、若い子たち。
要は障害持ってようが母子家庭だろうがアスペだろうが前科者だろうがやりゃ稼げる。小世代に優しくするわけじゃなくて、あの冷静にその彼らが置かれてる状況というのを見てあげるっていう。あとは生きる本当の術、要はダメだお前らダメだやる気ねえお前らダメだっつっても良くなるはずないんだもんでしょ。それが通用する時代はもう過ぎたんだよ。そうじゃなくてこうやってやるとうまくいくよって言ってあげて、あの説得力が生まれた彼らは動くからね。別に甘やかす必要はないけど、根性論とか気合い入れたらなんとかなるっていう時代じゃないと思うよ。あーまあね、外国人の問題とかまだね、外国人だって言って働いてる分にはまだ問題起きないけど、2世3世の問題があるから、要は外国人と日本人が結ばれたハーフの子たちが生まれてくるでしょ。そっちの方が問題でかいと思うよ。いや格差が圧倒的に生まれるから。いやバカにされるってさ、それ根性論でどうにかなると思ってたらそれはバカにされるでしょ。髪染めた、染めたっつうか金髪にしたね。これから染める金色に、うん、中間管理職っていうか中間管理職から下がいらなくなったんだよね。中間管理職もいらなくなったの。それが厄介なんだよね。あ、赤色にすんだよこれから。こっち側赤にすんの、うん、2日に分けてんの。赤くするために半分染めたの。染めたっつうか金にしたの。いや黒いのを抜いたのね。来月花火あげる、ありがとう、助かるよ。俺はね、成田っていう町で生まれ育ったから、外人さんも同級生にいっぱいいたし、ハーフもいっぱいいたよ、うん、だ同級生にいっぱいいる。止められないっていうかね、あの止めてないだけだと思うね。止められないんじゃなくて止めてないだけだと思うよ。別に止められるんですよ。国民全員がやめようっつったらやめられるんだから。いつも投げてるんやけど今月課金できなくなった。あ、そうだったんだ。41号さんありがとうね、毎月投げてくれて、うん、投げられる時でいいよ。なんか都合があるんでしょ。ありがとう。まあね、41号さんが誰だか分かんないから、うん、日本がさグローバルって言葉使う時ってアメリカのことなんだよね。全然グローバルじゃないんだよね。なんかグローバル社会グローバル社会とか言ってるけど、ヨーロッパとかアフリカのこととか全く関係なくてアメリカが言ってることでしょそれって思わない？どこがグローバルなんだよって。いやアメリカ人はさ、アメリカが世界の中心だって思ってるからね、そのアメリカが言うのは分かんないよ、バカだなアメリカっていう。でも日本人がそう、もっとバカなのがさ、グローバル社会ってアメリカの言いなりになってるだけだからね。まんじがつくんだけど、覚えてるかな、わからんよな。まんじ嫌よでコテハン書いてくれればみんなにバレないよ。嫌よでコテハン書いてくれたら、嫌よって書いたら、あの嫌よつけられる、184ってつけたら、あの俺にしかわかんないコメント、それでコテハン教えてくれたらいいんじゃん、うん、いつも投げる気がないけどこれからたまに投げようかと思う。ありがとう、すげえ嬉しい、うん、これからたまに投げようって未来じゃなくて今ね、今投げたいかどうかだけ考えてくれたらいいよ。今投げてくれるとすげえ嬉しい。あ、未来投げるわって言われてもさ、でもこの人はさ、41号さん今今月悪い、今投げられねえわって話だ。
今を生きようぜ、うん、ごめん分かんないわ。いやよさん、え、前からこの小手半毎月投げてる、え、誰だろう、ちょっと待って、いや、俺あなたに投げられ、俺あなたに花火もらったことあるかな、先月一回もらったか、あ、そっちだよ、そっち、そっち、そっち、こっちサバカだよ、ごめんごめん、分かった分かった、ありがとうね、うん、要はもう一つのアカウントの方に投げてた、オッケーオッケー、了解、ありがとうね、うん、そっち、そっち、うん、風船ありがとう。あ、竹中平蔵が日本ぶっ壊したのは間違いないよね。小泉竹中改革だよ。今の日本の現状っていうのは小泉竹中内閣だと。俺も全く同意見。あ、変えたんだ。メモしてるわけじゃん。記憶力はいい方だから。いや、この小手半分かんねえなと思って。うん、で今検索かけたの。いや、この人知らねえぞと思って。いや、結構覚えてくれてる方。小手半変わるっていうのは俺からすると本名が変わるようなもんだから、サムネ変えられたらさ、顔整形したようなもんだから分かんないの。だいたい人材派遣会社の会長をやる人がさ、日本の経済いじくるって人材派遣法を変えたわけじゃん。すげえ怖い社会だよな。アメリカは中国に貿易赤字10兆どう思いますか。うん、まあ中国賢いって話じゃないの。要は人件費の安さを売りに、要はアメリカメイドイン USA ってなくなったじゃん。あれ全部中国とかに投げたってことなんだけど、労働力をうまく取って釣り上げていくんだろうから、いや、だから中国は本当戦略的だよなっていう、戦争苦手だけど、あの外交はうまいよなっていう印象かな。長期で見てるよね。ネタ帳とか昔書いてたね。あの今日話すネタとか書いてたけど、今ウェブクラウド化してるね。また来てね。はいはい。うん、あれ iPhone 買いすぎるから貿易赤字。それは近くないか。 iPhone って日本だけだからね、シェア高いの。世界グローバル、本当に世界のシェア見たら9割ぐらい Android だったりするぜ。 FBI が中国政府対、対外機関の孔子学院をスパイ活用、プロパガンダの違法行為に関わっている疑いで捜査の対象。孔子学院は日本の主要大学でも中国の言語や文化、歴史を広めるという活動を展開し、いや、あのね、外交強い国戦争弱いんだよ。だから韓国とか中国とかって外交めちゃめちゃ強かったり、弁が立ったりするじゃん。要はね、喋りが強いやつって喧嘩苦手なんだよ。俺鮫島さんがそのタイプだと思ってて、外交とか論調とかも最強なんだよ。でも喧嘩実際弱いじゃん。だから鮫島さん中国とか韓国とかにすごく似てるんだよ。で、喧嘩がめちゃめちゃ強いやつってペラダメなんだよ。だから日本はどちらかというと喧嘩が強くて外交下手なタイプの。俺は FX はやったことないよ。カジノ法案成立するだろうね。日本人は戦争めちゃめちゃ強いからね。超戦闘民族だからね。外交下手なの。根回しも下手なの。
最終的に戦争すりゃいいじゃんっていう超好戦的な民族だから、まあ、骨抜きにされちゃったけどね。世界中で侵略されたことのない国家って、で要は本土を襲撃されたり国が変わったことない国家って世界で日本だけのを知ってた。その土地の国としての体制が侵略されて国日本っていう体制が変わったことがないわけじゃん。戦争で負けたのに日本って超異常な国なんだよ。世界中そんな国ないよ、侵略された国って。いや日本人怖いと思うよ、超優秀だからね、もともと日本人は。そう、一気にブチ切れるタイプね。世界中の国の土地見てごらんよ。王様変わったりとかさ、侵略外部から受けてる国ばっかりじゃん。日本って未だにないんだよ。うん、日本、だから第二次世界大戦でアメリカの一部になるんだったらわかるんだけど、それすらもされてないじゃん、結論。だ結構、異常なんだよ。そうそうそう、世界大使の、そう、世界の歴史の年表を見ると分かる。日本だけずっと一色で続いてる。あれ面白いよね。だから運がいいっちゃ運がいいんだよね。だから簡単に言うとなんだけど、簡単に言うとなんだけど、一番重要な第二次世界大戦が唯一の敗戦なの。その海外攻められてるじゃん、元寇とかさ、元にやられてたら日本はそのモンゴルの一部になってたわけじゃん。それがないんだよ。だから超重要な世界大戦でやっと負けたっていうぐらい強かった。そう、そこで負ける、まあまああれは負ける戦争だったけど、でも日本人、まあそのまあそのね、大日本帝国とはまた別の国家だよって言ってるのはいい指摘だと思うんだけど、一応その天皇っていう制度が続いてるわけじゃん。でその一応その日本っていう国は、まあアメリカの属国だとしても建前上あるわけだから、うん、土地的にすごく有利。そう、島国っていうのが功を奏したっていうのと、戦争めちゃめちゃ強いっていう。だってバルチック艦隊破ってるんだよ。意味が分かんなくね。奇襲攻撃の天才だからね、日本。愛はどつ。どう考える、うん、日本人の拠り所だと思っている日本人がこれだけいるのに天皇制度をなくすって言ってる人はいるのは構わないけど、本気でなくせって考えてるとしたらだよ、7割6割7割近くの人が天皇陛下にいてほしいと思ってる国なのに、この人たちの意見を無視して少数派が天皇制度反対って言ってるのは、お前日本から去れって思うね。お前が天皇陛下はいらないって思うのは勝手だけれども、多くの人が天皇制度に賛成でね、あって心の拠り所だってこの国の国体に関わる問題なのに、いらないって言ってるやつは国から去れよって思わない？俺はそう思う。お前が天皇陛下いらないっていうのは勝手だけど、本気でなくそうとするなら国から出てけって思う。それが俺の考え。イギリスとジャパンは地理的に似てるから、うん、あとその制度だよね。あの三権分立とかさ、でも本当は二権分立だったりとか、まあイギリスに似てると思うよ。うん、いやそれ南アフリカ周りで日本に来たとしてもすごくない？
当時の日本がバルチック艦隊破ってんのはすごいと思うよ。いや、天皇陛下は必要に決まってるじゃん。維持できるっていうか、世界中にあるロイヤルファミリーの中でコストが異常に低いのよ。むしろなんか税金で食ってるって言ってるけど、世界中のロイヤルファミリーって見てごらん、支配者なんだよ本当に。あ、例えばさ、オーストラリアの国土のほとんどエリザベス女王が持ってたりすんの意味がわかんないでしょっていうさ、世界中のロイヤルファミリーっていうのを見た時に、日本の天皇制度、天皇こ、うん、なんつうんだ、ごめんね、頭今回ってないけど、天皇っていう存在を維持するためにかけてる予算って全然ないんだよ。世界で一番安くてその成り立ってるロイヤルファミリーっておかしいんだよ、うん、まあ別物、まあ大戦後っていうのは別物だっていうのは同意見ですよ。大政奉還すらマジで知らんやついるからな、うん。世界権威、エンペラーがローマ法、次がエリザベス女王、うん、天皇家だけ残しても意味ない、家族制度がないと尻すぼみに決まって。俺はだから家族制度をさ復活反省派、うん、正直あの誤解がないようにいくらでも説明できるんだけど、俺の考えね、個人の。日本は社会主義に戻すべきで、家族賛成、要は特権階級作るべき、うん、それが俺の考え方。あのだから45号さんと俺は思想的に合ってると思うよ。要は日本の体制っていうのはもともと国民性として社会完成された社会主義を持ってたのよ。だけど日本には民主主義合わないというのが俺の考え、うん、いやあのね、天皇制度があって、しかも祭りごとに参加してないわけよ。だからあの象徴としての天皇って言うけど、昔から象徴としての天皇なんだよ。だから江戸幕府とかさ、祭りごとはさ、要は政治にも関わらないのに国のトップってすごいの。要は権威だけを預けてたのね、天皇陛下に。だからその豊臣秀吉とかはさ、そのなんつうの、憧れがあるわけじゃん。だけどこれは手に入らないものなの。だから国民としての憧れとか権威は持ってるけれども、実権を握るのは民間っていう、その組織があるわけ。それが武士階級だったわけでしょ。すごくうまくできてるんだよ。だからさ、総理大臣よりも外人、大統領とか天皇陛下に会いたいっていうさ、その二段階構造になってるわけじゃん。こんな外交ができるってすごく特殊なんだよ。これ日本の強みなんだよ。そう。ボケるの禁止っていうか、ボケるタイミングではないかな。空気読めない。ボケてもいいんだけど、普段は。今更封建制度を復活させると社会が慣れるに100年かかる。でも国民性として合ってないと思う。だから俺、与沢翼とか堀江門とかを崇拝する背筋主義者っているでしょ。なんかもう、そうなってきたなって、いよいよ。要は70年間かけてやっと資本主義に慣れてきたっていうか、でも未だに抵抗があるわけじゃん。あのね、無理だよ。農民は農民でずっと何百年もさ、農民で祭りごとを殿様頼みますって言ってさ、怒った時だけクワ持って農民でぶっ殺すぞってやってたさ、のが日本なんだよ。年貢納める、武士階級は武士階級でやるっていうさ、その家の中でその住み分け、要はピラミッドを作ってたわけだ。ピラミッドが悪いって話じゃないの。これ役割の話なのね。これカースト制度も実は本来同じ意味なんだけど、あの絶対にピラミッドになるので、今資本主義をやってもピラミッドになったわけじゃん。それどころピラミッド崩れて中間なくなってさ、とんでもないピラミッド、こんなピラミッドになってんだよ、こんなどうするみたいな。資本主義は俺合わないと思うんだよな。俺、あくまで俺の考えね。
個人的な思想ね、これは。いや、背景主義の悪いところって歴史観とか、なんつうの、そのまあまあいいや、ホリエモンの話まずくると厄介になるから、与沢翼とか。まあでも与沢翼が崇拝される時代なんだなっていうのはちょっとすげえなと思うけどね。いや、実現するかしないかって話じゃないよ。机上の空論だよ、まさに。与沢崇拝してるやつがどこにいる？いや、いるでしょ。成り立ってるんだから。与沢翼の YouTube 見たかな？コメントで囲いまくられてるよ。いや、個人的な見解よ。うん、この方が合ってるし、日本人幸せになるんじゃないのっていうこと。タポガミ、タポガミさん、いや別にどうも思わないけど。っていうか、あの人さ、すごい人なんだよ。あの人だって自衛隊のトップになる可能性があった人なんだよ。あの人もすごいことやったなと思うよ。タモガミ論文でしょ、あれは。なんかとんでもねえなと思うよ、あの人。まあでも今の方が幸せそうに見えるけどね、うん、おはようございます。いや、知識があるっていうか、普通にだ、中卒でも得られる知識なわけだから、要は俺がいつも言ってるのは、俺知識ないよって、学もないよって、誰でも手に入るんだよって、むしろみんなの方が頭いいんだからって、だから洗脳されてんだよって。唯一俺が言ってんのは、俺は洗脳されてないよ、脱洗脳したらこうなるんだよっていうことを言ってるだけの。みんなが常識だと思ってんのは、誰かが植え付けた常識なんだよっていう。ちゃんと勉強しようよって、自分の考え持とうよっていうだけよ。おちょこちょいつーが、まあまあ分かってやってる確信犯でしょ、頭いい人だから。爆料長になってんだよ、あの年齢で。普通にトップになる可能性のある一人だからね。ちょっとアップルに対する信頼感ないから、うん、俺もちょっとそこは不安だけど、まあまあそれがしょうがないでしょ。それがリーダーってもんでしょ。だからいかにジョブズがすごかったかっていうのがどんどん深刻化していくんじゃないの。アップルはダメになるでしょ、間違いなく。だけど俺個人としては、これが面白いところなんだけど、俺個人の生き方としてはめちゃめちゃリベラルのここが面白いところなんだ。だから左翼も右翼も俺結構可愛がられんの。ちゃんとした左翼ね、ちゃんと思想を持ってマルクスちゃんと読んでる左翼、マルクス読んでない左翼は知らん、シールズとか知らんで、あの、要は喧嘩ばっかりやってて暴れ回ってる中卒の右翼とも違うの。ちゃんと保守、ちゃんと勉強してる保守にも好かれる。あ、面白いんだよ、うん、要は簡単に言うとね、あのヒトラーみたいな感じなんだよ、日本でいうところの。要は歴史観とか天皇制度とかそういう思想の部分では保守なんだけど、リベラルの経済政策やるときは。だから矛盾してんの俺の中で。そこが多分面白いところなんだと思う。だから会社経営の話とかでもね、それはね矛盾しないんだよ、もっと突き詰めて考えると。だから突き詰めた右翼と突き詰めた左翼っていうのは絶対話が合うと思ってんの俺は。だからさ、あの自殺して亡くなっちゃった人はもともと左翼活動をやってた人でしょ。なんだっけ、何さんだっけ、名前出てこないんだけど、でも保守に転向したでしょ。俺はね、あのこの、 あの言い方ってすごく、あのみんなすごい和道よく言ったって右翼も左翼も言ってくれる一言いくよ。若い時に左にならないやつはヘタレだよ。ああ、若い時に左にならないやつはヘタレだよ、志ねえやつだよ、うん、で年を取ってから保守にならないやつ勉強不足だよ
これ説得力ない？若い時はみんな左に行くんだよ。で、若い時に左に行かないやつはヘタレだよ。あのね、志ねえやつだよ。気合の入ってない若者だよ。で、30超えて40超えてまだ左やってるやつ、頭おかしいやつだよ。勉強しろよ。これ納得できるでしょ。どうよ。これが俺の持論。何の根拠もないや。そう。そもそもリベラルって何？本読んでください。いや、分かってくれる人は分かってくれると思うよ。要は若いっていうことは体制に噛みつくっていうことだでしょ。で、年を取って勉強するって歴史を引き継ぐってこと。俺が言いたいのはそういうこと。だけどね、日本の保守と、アメリカの保守って意味合いが違うのよ。これもまた勉強しないといけなくて、グローバルっていうことを考えた時に、アメリカの保守、要は歴史を引き継ぐとか歴史を守ろうって言ってる人たちって、日本でいうところの左翼なの。なんでかっていうと、インディアンを虐殺して独立戦争を起こすためにアメリカで南北戦争を起こして勝った人たち、要は改革派でしょ、日本でいうところの革新派が保守なの。面白いでしょ。日本は逆なのよ。そう、アメリカの保守はめちゃくちゃなんじゃなくて、アメリカの右と左と日本の右と左はまた近かったりするの。要は国の中で右と左に分けてるわけじゃん。だからアメリカっていうのは日本でいうところの革新派が保守なのよ。俺が今何の話してるか分かんない人は、本読んでください。はい、こんだけ説明してもお前は何の話してんだっていうのは分からないっていうことは、俺の話についていけてないわけだから勉強して。野村さんじゃなくてね、さっきコメントであったよ。何さんだっけ。進むさんね、西部進むさんね、ありがとう。俺が漢字読めないの知ってるからひらがなで書いてくれるっていう。すごいよね、先手打ってくれる、ありがとうございます。西部さんです。はい、仕事してるとそんな暇がないって言うんだったら口を出すなよ。うん、そう思わない。仕事してろよ。うん、だから俺は階級制度、要は政治をやる人は政治をやる人、仕事をする人は労働階級は労働階級って分けた方が日本に合ってるって。さっき言ってたこと、制度性があったでしょ。日本人が民主主義っていうの合わないよっていうの結論これだよ。仕事してるとそんな暇ねえよ。働いてりゃいいじゃん。うん、のんちゃん寝てるよ。だから階級制度でいいじゃん。うん、ドレさん最近見ないけど体は大丈夫かな。もうこれ今日ね21回目。ツイッター見て。うん、62号さんもう昨日から21回目の質問だからもう疲れた。ツイッター見てください、ドレさんの。そうだね、日本はね、あの世襲って言ってその議員さんが引き継いでるから地盤の問題になってるからね。本当はね、あの買い物かごにネギ背負ってるおばちゃんがね、国会議員になる、要はスピードの何々さんがあって芸能人が国会議員になるっていうのが民主主義なんだよ。このタイミングで働いてない和道は一番最下層だっていうマウンティングを仕掛けてくるってすごいよね。うん、すごいよね。呆れない？俺は働いてる、仕事してるからそんな暇ないっつって、俺経済活動を行っていてあなたよりも稼いでるのに、あなたより稼いでるんだよ。働いてないお前が偉そうにするなって言うけど、あなたより稼いでるんだよ。びっくりするでしょ。これが日本だよ。うん、
風船ありがとう。共産主義と民主主義、詐欺で捕まった時どっちがいいですか。あのね、共産主義と民主主義共産主義と比べるんだったら資本主義ね、おバカちゃん。詐欺関係ないし、55号さんね、共産主義と民主主義は対立構造にありません。民主主義か社会主義、共産主義だったら資本主義。勉強して、俺よりバカなの。55号半端ねえな、お前。俺よりバカがいるとは思わなかったわ。なんで中卒に負けんだよ。頭痛い頭痛いなんで俺よりバカがいるんだっていうことです。すごい不思議でしょうがないんだけど俺よりバカなやつが学歴高くてマウンティング仕掛けてくる社会ってどう思う、みんな。俺別に頭いいと思わないよ、俺本当に。だけど俺よりもバカが俺にマウンティング仕掛けてくるこの社会どう思う、みんな。俺悲しいっつうか情けねえよ。俺より年上で俺より年収低くて俺よりバカが俺働いてるから偉いって言ってくる社会だよ。あーもう半端じゃねえわ、日本終わり。高いね。カフェイン飲もう。目薬とカフェインがないと死ぬよ俺。フォローありがとう。まあ日本に限った話ではないな、確かに。ありがとう。あと29名です。ありがとう。ありがとうございます。でも喋ることとか頭使うこととか表現することを否定されてもな。俺はだって今1時間喋ったけど、俺の給料いくら？1時間こんだけ熱く喋ってさ、叩かれてさ、179円だよ、うん、それが今の俺だよ。リスク取ってて誰にも迷惑かけてないのにな、うん、そう思わない？
ありがとう。パフェありがとう。いや面白いね。ありがとう。花火ありがとう。ありがとうございます。いやいやまあまあまあ、まあ、その誰かに文句言われる筋合いないっていうかさ、経済活動はちゃんとやってるんだけどね。どうやって勉強したらいいかじゃなくて、問題意識を持つことの方が大事だと思ってるから、俺はそっちを進めるね。なんか心がざわついたり変じゃねえって思ったことを、社会のせいとか不満とか弱い者いじめにぶつけるんじゃなくて、その疑問問題意識っていうのを捨てないことね。いつか本屋さんで出会ったりネットとかで出会うから、問題意識捨てなくて、なんかおかしいなって思ったら調べるとかさ、なんかおかしいと思ったら本屋に行くとか図書館に行くとか、そういうのが大事だと思うよ。どうやって勉強したらいいかじゃなくて、であなたがこれはすごいって思うような一冊って出てくると思うよ、本とかで。生活できるぐらい、まあ貧乏っすけどね。まあ自由に対しての嫉妬ってさ、その嫉妬する連中は本来自由になるために活動しなきゃいけないのにね、戦う場所間違えてるような。そうそうそう、いい話しても花火飛ばないんだよ。それよりもおっぱいこうやってやって、ありがとうってやって、おっぱいこうやってブインブインってやってる方が花火飛ぶっていう、これ悲しいよね。ヒカキンのフォロワーがなんで出てきたんだろうね。自分にできないことを否定して自己肯定する人間山ほどいる。うん、オートにわからないことを解いていけば知識増える。あ、すごい大事だね。すごい大事だね。コンプレックスだと思ってる、それは。45号コンプレックスだと思うよ。71号、それは書いちゃダメ。71号、それは書かない約束だろ。なんでそれ書いたの ?71 号。それだけは書いちゃいけないやつだ。それは書かない約束だから。暗黙の了解を破るな。全員傷つくから。71号、全員傷つくから。俺も含めて。それは書かない約束だから。暗黙の了解だから。やめろって。そう。71号、謝って。みんなに謝って。あと自分にも謝って。ああ。自由になりたくて、俺生活保護からこのね、状況を勝ち取ったけどね。俺ができたんだからみんなにもできるよ。フォローありがとう。俺が言いたいのはそういうことだよ。みんなにも本当はできるんだよ。いつまで続くかわかんないな、正直言うとな。俺は鳥になりたいとは思わないな。今度は家庭マウンティングかよ。何でもかんでもマウンティングだからね。なんつうんだろう、多様性とか揺らぎとかを美しいと感じないかい。ブサイクな嫁と頭の悪いガキなんかいらないって。俺は言ってねえからな、それ。俺は言ってないよ。ブサイクな嫁と頭悪いガキなんていらねえんだよっつって。これどれさんでしょ。いや、マウンティングじゃん、だってやってること。僕の夢は毎日笑って過ごすこと。シンプルでしょ。シンプルに言うと毎日笑って過ごすこと、でかっこつけて言うと、好きな人と好きなことを好きな時に好きな場所で好きなだけやること。はい、同じです。笑うことね、毎日。和藤さん、政治勉強し始めたのは10代の若い頃か。俺、政治なんて勉強したこと一回もないよ。
ちょっとやめてやめて。俺政治を勉強したこと生まれてから一回もないよ。そうじゃなくて、今俺が話してるのって普通に日本で生きてたら普通に手に入る情報だけだよ。テレビでやってることを学校の教科書で教わることだけで話してるよ。しかも中学校で。バーガープレゼントありがとう。そのためには、いや今を生きること。好きなことだけしてたら弱くなったり墜落するときない？うん、じゃあ62号さんに質問だけど、嫌いなことだけやってても弱くなったり墜落することってあるでしょ？嫌なやつだな俺。嫌いなことをやりたくないことを毎日やってサラリーマンとかアルバイトやってても弱くなったり墜落することあるでしょ？うん、だったら好きなことやった方が良くない？っていうのが俺の考え方。うん、だから好きなこと嫌いなことが問題じゃないってこと。人生弱くなったり墜落したりすることある。あ、堕落か、ごめん、漢字が読めなかった。堕落ね。うん、別にそれは好きなことだけしてたらとかじゃないじゃん。要は好きなことをやるのにも苦しみはあるよ。そんな甘くないよって。そういう風に見えるんだろうけど、自由に見えるんだろうけど、俺はインディアン的な思想をしてるから、うん、別に俺なんか宇宙の塵だとか星屑だから、うん、俺がいなくても宇宙は回るから、うん、配信とは別にっていうよりも、まず俺がなんで配信を職業に選んだのかって、配信始めた理由なんだけど、2つ条件があったの。新しく始める2つの条件。時間と場所に制約されない仕事。そう。時間と場所だけは自由。要は起きた時に、起きてる時間楽しいことをやる。あと、場所がフロリダだろうが、アフガニスタンだろうが、どこにいても大丈夫。この2つを手に入れたかったの。この条件に当てはまるのが YouTuber、ブロガー、生主の3つだったの。俺の選択肢の中では。そう。で、これを選んだ。だから、なんつうの、配信をステップアップにして、次に行ける体制っていうのを作るための一番最初の取っかかりが配信だったの。俺はね、多分ね、日本人が生き返るのは次の世代だと思ってて、俺は、次の世代のための吉田松陰になろうと思ってるね。おお、すごい、18号さん。バーガー50個ありがとう。ありがとうね。間に合わないか。いや、間に合うよ。俺のことを教育してるわけじゃん。俺に影響を与えてるわけじゃん。38号さんのメッセージ関わってるじゃん。すっごい微細かもしれないけど、38号さんとここで何か俺にこう、なんつうの、こうなってるわけですよ。これを引き継ぐんだから。これが生きるってことでしょ。ここで話す議論は無駄にならないよ。
UFO が来たらっつうか、俺は地球上に戦争が止まるときは宇宙戦争が始まったときだっていうのを本気で考えてるね。だから NASA とか宇宙人作ればいいんだよ、ダミーでもいいから。戦争ピタッて止まるよ。地球軍ができるよ。それくらい愚かな。だって地球上の歴史って全部そうじゃん。日本もさ、日本っていう体制ができる時ってさ、藩ごとに戦争しちゃって、アメリカでも州ごとに戦争しちゃってて、ヨーロッパでも戦争しちゃってて、で仮想敵ができたらユーロとかさ、日本とかさなるじゃん。だから宇宙から侵略、火星人来たってやったらさ、地球が戦争ピタッと止まんだよ。平野正門ってめちゃめちゃ強えじゃん。日本に未来はあるじゃなくて、俺らが日本ね。ただのさ、吉田松陰、俺が吉田松陰だって話じゃなくて、話のさ、例えってわかんない？革命を起こすさ、ね、幕末の志士たちじゃなくて、俺はそのポジションじゃないよ、次の世代がやるよっていうさ、言葉の例え、アスペか？意味わかってねえの？要は、俺が時代を動かすんじゃなくて、次の世代が動かすんだよっていう、例えで俺は吉田松陰だよっていうさ、これがわかんないんだよな。教養がないから。うん、フォローありがとう。マガプレゼントありがとう。俺が吉田松陰だって話じゃなくて、話の文脈聞けよ。ガチレスはねえだろ。笑うところだろ、そこ。和道でかく言いすぎだろ、つって笑うところだろ、うん。フォローありがとう。いやいや、今の文脈で話したらそうなるでしょ。みんな理解してるよ。あなただけ理解してないんだ。ありがとうございます。話うまくないって言うんだったら、トツかけて俺よりも面白い話してくれよ。じゃあ、いや、俺はね、若者だからっていうわけじゃないよ。ここのやっぱリスナー層っていうのは年齢高い先輩方が多いから、だから年齢はあんま関係ないよ。あの、共感してくれる人は共感してくれるよ。ただ俺の話を理解できるかどうか IQ の問題だから別問題ね。でもね、俺はね、別になるようになると思ってるよ。俺頭いかれてるよ。鮫島さんなんだろう、高杉。違うか。高杉は弟子だもんな。なんだろうね。何役かな、鮫島さんは。鮫島さんなんだろうね。どこだろう。俺は自分で知的なトークをしてると思ったことは一回もないの。あなたが勝手に知的なトークしてるっていう判断をしたわけでしょ。
俺はただ雑談をしてるだけの、質問に答えてるだけの、質問に答えて持論を展開したらあなたが勝手に知的なトークだと思ったの。で、俺は確かに大学出てない、体系的に勉強してない、でもあなたが勝手に俺のトークを知的なトークだと判断したのはあなただよ。俺は質問に対して答えただけ、勝手に知的に変えないで、俺にとっては雑談だから、うん、俺にとっては今日ご飯何食べたのっていうのと一緒の会話だから、あなたが勝手に和道は知的だなって、でも勉強してないんだったら、体系的に学問を学んでないんだったら話しかくないってあなたが勝手に言い始めてんだよ。俺はリスナーの質問に答えるのが仕事だから、俺別に知的ぶってないし頭がいいと思ってないよ。あ、新選組にいそう。ドルさんは学歴高いし、あの人は頭いい人だよ。英語もできるし、論理立てて物事を話せる人だから、頭いい人だと思うよ。ワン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 、ドルさん陰謀論者だよね結構ね、うん、ドルさんは時々とんでもに走るよね。のんちゃんと花見行くかどうか分かんないな。部屋の中、自分の部屋の中で最強だから、この部屋の中で最強なのこれ。JK だから JK、 JK 自宅警備員。ドレさんのとんでも論面白いよね。たまにとんでも出てくんだよな。とんでもじゃなくて、俺それだっていうのあるよ。ドレさんは頭いいんだけど、たまにネットの極論を、なんつうの、2チャンネルの極論を、だからね、ちょっと千葉さんみたいになる時あるんだよね。なんかドレさんってそのすごく頭いいし、体系的に勉強してることはさ、すごくいい感じに話すんだけど、時々2チャンネラーのなんか統合失調症のやばいやつみたいな時あるんだよ。あれが面白いんだよな、あの時のギャップが。おいマジかみたいな、なんつうの、情報が偏ってるんだよね。そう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 、うん、あるよね。そう、2ちゃん系の2チャンネル特有のこじらせたやつ感が出てくる時あるんだよね。これは結構リアリストだと思うよ。だソースが疑わしい時あるよね、うん、治ってないっつって本人がいる。悲しいよね、治ってないって。涙っつって。うん、いやドルさんドヤ顔で言ってたよ。ワド、俺も生まれ変わる時だって、最近勉強できてないからよっつって、俺ね、本とか映画とか読みまくろうと思うんだよ、一週間、つったけど、やってることはライラに喧嘩取ってたからね、てめえブロックだ、この野郎つって。で、その後、
その後七色に、なんだてめえもかこの野郎っつって。お前勉強するんじゃねえのかよって。新しいネタ考えるわって俺に言ってたのにさ、映画見ようかな、本読もうかな、つってさ、やってることはライラとさ、七色に喧嘩だぜ、コメントで。おいおい、大丈夫かよってなるよね。俺ドレさんね、留学中に掘られてると思うんだよね。なんかドレさんのホモに対する怯え方はなんか変、ホモに対する異常な嫌悪感と異常な恐怖心あるでしょ。誰から構わずホモにするからね、ドレさんね。そう、もうドレさんすごいんだよ。もう金梅はホモだ、ランハゲはホモだ、新ヤッチョはホモだ、ユーノはホモだ、コウヤはホモだ、ワドウはホモだ、サメジはホモだ、ベンジョはホモだって、全員関わってる全員ホモなの。全員ホモっていうの。意味がわかんないのよ。でも本気でそう言うの。全員ホモなの。ドレさんの指令全員ホモなの。いや、びっくりするよ。本気で言ってんだよ。全部ホモにすんの。関わった人間。なんでそんなに怯えてんのっていう。いや、ホモ祭りだよ。今度聞いてごらん。いや、マジでマジで本気で言ってんの。で、俺の理由聞いてみたの。なんで俺のことホモだと思うのって本気で聞いたら、お前なんかラズベリーの匂いすんだよっていうの。もうびっくりするでしょ。いや、ワドをね、匂い嗅ぐとラズベリーの匂いすんだよねって本気で言うんだよ。で、ラズベリーの匂いするとホモだろっていうの。病気だろ、ただ単に。もうびっくりしたんだよ。めちゃめちゃだよね。いや、そのうち多分ヨッサンもホモだって言い始めるよ、そろそろ。あとウナちゃんもホモだって。もう全部ホモにするんだよ。甘酸っぱいこと言ってんじゃねえぞってなるよな。いや、あ、そうそうそう、あの配信が好きなんだよ、あの人。リスナー目線なんだよね、どっかで。まだリスナー目線が抜けてないよね。誘って、いや、俺ね、ちょっと本気で最近考え始めた。これマジの話で、これ放送で言うの初めてなんだけど、俺狙われてるんじゃねえかっていう怖さが出てきた。だってさ、プライベートで5時間とかずっと喋ってるので、3時間とか普通に電話かかってくるの、毎日のごとく。これもしかして俺ホモだよっていう、ホモのなんか遠回しのもじもじ、和道くんもだよねみたいな、あれっていうのに気づき始めたの。こうもじもじしながら内股になって、俺のこと誘ってるんじゃねえかっていうか。いや、本当に本当にそう、探り入れてるっていうか、俺らいけるでしょっていう、なんかこう、いや、そろそろ告白される、そろそろ来るなっていう恐怖感があるんだよね。そう、求愛行動に見えてきたんだよ、だんだん。お前が一番ホモだろっていう。いや、わかんないけど、のんちゃんを狙ってるはないでしょ。だってここに座ってさ、ドレさんがこの前家に来た時さ、ただいまって言いやがったんだよ。俺びっくりしたよ。ただいまって言って、ただいまじゃねえよって言おうとしたら、のんちゃんがおかえりって言ったからね。嘘だろって思ったもん。ドレさんただいまって言ったら、後ろからのんちゃんがおかえりって言ったからね。で、座ったからね。びっくりするでしょ。お前らの家じゃねえよ。俺あれ面白かったな、ちょっと。乗っ取られるって思ったもん。乗っ取られる。いやー、すごいよね。3時間嘘じゃないんだよ。いや、本当に、いや、本当にもう、のんちゃんがご飯食べたいアピールがすごいんだよ、本当に。いや、マジだぜ。俺、冗談で言ってると思ってるでしょ。どれの深夜食堂じゃん。ほら。ほらほらほら。な、嘘じゃないだろ？嘘じゃないだろ？これ本当に嘘じゃないんだよ。プライベートだよ、これ、ほら。ほら。
びっくりするでしょ。さすがにキャプるよね。おかしくなるよ本当に。いや今オールだね。オールで喋ってるね。うん。しかも配信外の方がなんならペラが立つかんね。トーク面白いかんね。いやマジマジマジ。いや本物でしょ。うん。内股で座ってるドレさん見たいの。見たい。配信では絶対に映らないドレさんの下半身を見せてやろうか。ドレさんリスナーに対して、てめえこの野郎バッキンガムだとか言ってるでしょね。てめえこの野郎誰に立ちついてマウンティングしてんだこの野郎ってやるでしょ、うん、見せてあげよう真の姿を。下半身を見せてあげようか、うん、こうだからこれでみんな怒られてんだよ。わかる？あの下半身見えてないけどもじもじしてるから。腹立つなこの顔腹立つなこの顔腹立つわ。何この表情。腹立つでしょ。いやガチだよ。なぜか内股なんだよ、うん、でカメラに気づく前はこんな感じだったからねこじらせてるでしょ。こじらせてる結衣座談会でこんな感じでこんな感じだったでカメラに気づいたらこの顔だからねなんだよその顔。子犬かっていうさ、ゆるキャラなんだよ。もっと可愛さ出していけばいいのにさ、こういう可愛さ出さないんだよね。乙女なのにすげえなんかすげえ面白いのにさ、なんかね強がるんだよね、うん、優しい顔するんだよね。そうそうそう目線が好きって俺は黙ってこい。うん、ナイキのイメージダウンだよね。守りたくなるぞ、うん、復活明日頃復活じゃないの。明日明後日復活じゃないかな。なんか最近話してるとお父さんみたいになってきたもんね。親戚のおじさんみたいな。今の写真欲しいもう切れゲーいらないよね。ドレさんにね、ドレさん切れゲーで味しめたかな。俺ねドキュメンタリーあのノンフィクションチャンネルのせいだと思ってんだよねドレさんが切れてるとノンフィクションチャンネルっていう YouTuber の人が動画上げるから、あれで味しめたんじゃねえかっていう。また俺の動画載ってる、明日も切れゲーやんなきゃっていう使命感でやってると思うんだよねあれ、うん、遠い遠いおじさんね。年に 2年に1回ぐらい会う、正月にだけ会うおじさんに欲しいよ。いやーねー復活枠、俺はドルさんの復活枠が、普通復活枠って配信者1週間休んだらおめでとう花火が100発来るのが通常なのよ。
ね、ファンタスティック飛びまくるって。でも俺の予想ね、これは。普通、ドレさんの実力なら100発、200発飛ぶんだよ。で、みんなで囲いモード、わーいってやっていい流れになるっていうのが最高のシナリオなんだけど、ドレさんの場合、1時間半ぐらい雑談やって、花火がリアルに3発ぐらいしか上がんなくて、てめえこの野郎、復活祝いわーいってやって、怯えながら4発ぐらい追加して、4時間で花火7発で終わって、アンチを増やすっていうのが俺の予想。で、復活枠でこれかっていう、最高のネタを提供してくれそう。そんな感じしない？なんか1時間半ぐらいでもう切れ始めるっていう、花火あげろよこの野郎っつって、怯えながら囲いがなんか、チラッチラってなんか、カレー王あたりが花火投げて、っていう、トータル7発っていう予想。なんかどうなるのかなっていう、復活枠でその花火100発飛ぶといいなって思ってるけど、どうなるか。カレー王がリアルでしょ。コメントしにくいの負の連鎖だよな。初見に対して八つ当たりしてんの見たときさすがに引いたけどな。あ、最近おとなしいんだ。まあまあ100発ぐらい飛ぶでしょ。さすがに100発ここで投げなかったらいつ投げるんだっていうタイミングだよ。だって配信復活おめでとうと、病気良くなっておめでとうの2つ、2大おめでとうがあるんだよ。この2つがあって花火投げなかったらいつ投げるのって思わない？配信1週間休んでおめでとうと、喉良くなっておめでとうが被ってるんだよ。ここで投げなかったら本物でしょ、ここで投げなきゃいつ投げるんだっていうさ、絶好のタイミングだから俺すげえ注目して見てんのよ。ドレさん一回やったよ、キツネ。1時間くらいでやめたっつってやめたよ。あ、挨拶しただけで怒鳴られたか。まあ、そりゃな、引くわな。どうなんだろうな。地声に戻ってたからフラグ。いや、俺そろそろじゃない。明日か今日か、明日か。今日の夜中か明日の夜中かあたりが復活だと思うけど。で、ちょっとどんな感じに進化したっていうか、心境の変化があったのかっていうのは、結構注目してて、ちょっと楽しみなんだよね。どういうリスナーに対する変化と、どれさんが変わるのかっていうのと、リスナーさんがどう変化するのかっていう。で、変わらなくても面白いし、変わっても面白いし。むしろ変わるチャンスだ、最大のチャンスだから、結構注目してるんだよね。アイテム投げたらもっと出せって言われた？俺さ、何、すげえじまったのが、和道さんって、どれさんが変わったのって、女の囲いが嬉しそうに言うのよ。で、どうしたのって言ったら、バーガーありがとうって言ったのっつって、俺びっくりして、今までバーガーありがとうって言わなかったのって、って。あの人ね、って花火以外投げると怒ってたのって嬉しそうに言うの。病気だろ。風船とか投げたり、ハートとか投げたら怒ってたんだよって。でもドレさんね、ハートありがとうって言うようになったの嬉しいって言ってて。すげえな、こいつら、と思って。そう、花火以外投げたら怒られるってさ、投げる気なくなるじゃん。すごいよね。なんでさ、その、なんつうの、敵を作っていくんだろうね。全力で。いや、だからさ、なんか、花火以外は和道に投げろって言っててさ、言ってたじゃん。覚えてる？みんな。花火以外は和道に投げろよっつってバカにされてたんだよ。俺は怒らないどころかありがたいよ。アイテムもらったら、だってみんなのさ、稼いだ金を俺に投げてくれんだから。
チップで生きてるんだよ。古事記にも古事記の流儀があるんだよ、うんうん、なんか最近ちょっと成長したんじゃないの。風船もありがたくなってきたんでしょ、うん、だからよっさんのモノマネしたんだろうね多分ね。花火以外投げんなこの野郎ってよっさんの変なところ吸収したんだよ。あれはよっさんだからねギャグで済まされるけど、さすがにドレさんはキャラ合ってないよね。そう多分ねよっさんの真似したんだと思うんだよね。悪影響で悪影響。俺アイラも言わないよ。アイラ花火ありがとう風船ありがとうってちゃんと言うよ。アイラはそういうところしっかりしてるから稼げるんだよ、うん、そう多分ねよっさんの真似だよね、うん、メガホンはお断りしてたんだメガホンはまだ理解できないんだ。そう、そうドレさんね自分の筋肉とか自分が格闘技強いっていうかコア表のキャラなの分かってないんだよね。だからあの人は強そうに見えて超優しくすれば優しくするほど好感度上がるキャラなのにね、こんな見た目なのに優しい素敵って思われるじゃん。だから紳士的なキャラが似合うキャラなのにもったいないよね。自分のキャラの立ち位置分かってないんだよねドレさんって。ドレさんが優しくすれば優しくするほど女の人は萌えが来ると思うんだよね。いや純粋っていうかなんつうんだろう。いや純粋って言い方はよく言い過ぎでしょ。そうキャラの立ち位置が分かってないんだよ。そうもっと笑えばいいのにさ。性格悪いのはみんな性格悪い。俺も性格悪いし、ドルさんも性格悪いし。配信者やるんだから性格悪いに決まってんだろうがよ。お前人様からお小遣いもらって生きてんだろ。性格いいわけねえだろうがよ。全員悪いよ。そんなこと言ったら。フォロー外した。了解。はい。はい、了解です。天然だよね。でもまあこんだけ名前がドレさんドレさんって声が上がってるっていうのはまだまだ先がある人だよ。これ名前呼ばれなくなったらいよいよやばいかんね、うん、いよいよやばいよ。名前が上がってるうちは花よ。実際ドレさんの体調悪いと俺に LINE 飛んでくるからね。なんで俺に LINE すんだよっていう。性格悪くて面白くない人ってお前何通の話してんだよお前何通だよ性格悪くて面白くない人なんか一人しかいねえだろ。何通だよ言ってみろよ。いやそれはそうでしょ。本当に嫌いな人は名前出さないよ。いやドレさんは別に孤独じゃないでしょ。俺はドレさん見てて孤独だなんて思ったことないけどね。めちゃくちゃ愛されてる人だと思うよ。
おやすみなさい。あ、収入は一部以外みんなきつそう。いや、そんな昔からでしょ。バーガー10個ありがとう。38号さんありがとうございます。ありがとう。あ、俺は愛されてるよ。愛されてなさそうで愛されてるから。俺はだってみんな好きでしょ俺のこと。今198人の愛を受けてるから愛されてると思うよ。俺ネット大好きだもん。うん、フォローありがとう。ありがとうございます。いや、いじっていいよ、いじっていいっすよ。あー、なんかね、寝配信御用達みたいになってるね。なんでかわかんないけど、なんか寝配信にちょうどいいってよく聞くね。声がそういう声らしいよ。俺でもドレさんとピンでコラボなんか最近やってないよ。プライベートで会ってるだけだよ。はいはい、仕事頑張ってください。いってらっしゃい。コアな話ってなんだろうな。本当に嫌いだと無関心になるからね。俺らが恐れないといけないのは無関心ですよ。関心を引くために何やってもいいって思わないけど、淡々とね、こう愛されてる愛を受け止めないと。キートスの話はね、俺は正直言うと、金額が下がるのを予想していて、要はね、大手配信者しか稼げねえじゃんっていう風に気づく。要は過疎で稼げない YouTuber じゃない、ツイキャストの人たちが、なんだこれ、人が集まってるとこしか稼げねえじゃんって言い始めるっていうことと、あともう一つあると思ってて、お金が入るまでにクラウドファンディングだからラグがあるから、要はふわっちの花火って側近になるんですよ。
今日花火もらって枠閉じたらもう課金、要は楽天銀行持ってたらすぐお金になるの。多分ふわっちが有利になると思ってる。あの仮想 YouTuber、 仮想ツイキャス主はふわっちの方がいいじゃんって気づくし、なんかふわっち優勢だと思ってるね。だから俺はこの数ヶ月間キートスに移動しないでバーって戻ってくるの分かってるから、あのツイキャス行ってダメだってなってほしい。それが俺の予想。俺 YouTube やってるよ、チャンネル登録あるよ、1300人かな今、稼いでるよ。そうだから、キートスは裏目に出ると思ってて、フワッチが後々3ヶ月後とか有利になってる。逆に言ったらこの3ヶ月間で新しい手を打った方がいいと思ってる。ついけあのフワッチは、フワッチはさらに追い打ちをかけてほしい。あともう一つあって、全体を見た時にニコ生も広告始める、課金が当たり前になってくる、ツイキャスとかも。でフワッチは先駆者だったから、先行者利益って言って、あの要は知名度、課金といったらフワッチっていう代名詞を手に入れることができたんだけど、俺はそれを盤石にするために、なんつうんだろう、競い合ってほしい、でフワッチに勝ってほしい。だから俺はフワッチから移動しないっていう考え方、フワッチの運営さんならやってくれるって考えてる。でライバルが出ることは競争原理が働くから、フワッチもぬるま湯じゃなくて頑張らなきゃってなるから、俺は歓迎だね。7割くらいあったら YouTube と怒涛だからね。ただね、それ難しいのはね、あの Apple の契約だと Apple に手数料3割取られんのよ。抜き分がなくなるので、正直言うとなんだけど、売上比率が上がってきてるわけですよ。要は過去1年前くらいでも運営ができたわけ、花火が上がってなくても。で売上アイラとかは爆投げ1000万くらい稼いでるわけでしょ。テルとかも他のモモナーとかも稼いでるわけ。要は今余裕がある体制だから、そろそろ6割とかリスワンに10万1人に払うとか、何かしらの昔よりも稼いでるんだったら還元するべきだと思う。多分今回収してるんだと思うね。要は赤字だった部分を回収してるんだと思うんだけど、そろそろ攻めの姿勢になってほしいと思ってる。うん、はいはい、ありがとう8853さん。ツイキャスの年齢層は意外と高いと思ってるけど、まあ20代が多いなっていう印象かな。20代10代多いなと思ってるけど、意外と高い年齢層を見てるなっていう。でも精神年齢低いよ、ツイキャスのリスナーは。アドさん面白い。俺はね、あれだよ、別に最近面白くなったんじゃなくて、稼げるようになって評価が変わっただけだよ。昔から同じトークの内容だよ。だから逆に偏見があったんだよ多分。閲覧が集まんないからつまんないに決まってるとか、稼げてないから面白くないんだっていう先入観。そうじゃなくて、気づく人は昔から気づいてて、あの変わってないよって。喋ってる内容そんなに昔から変わってない。好きな芸人、島田紳助さんが一番リスペクトしてるかな。話芸とか、その芸人としてのやり方っていうのを考えたら、俺は島田紳助さんすげえなと思ってるかな。あの人は芸能界に必要な人だったと今でも思ってるかな。あのポジションってすごく難しいんだよ。
配信の勉強、にもなるね。芸人論みたいな。好きな芸人さん、一番は島田紳助、俺は。ビートたけしとかさんまさんよりもズバ抜けてすごいと思ってるね。まあ、ビートたけしさんもとんでもなくすごいけど、特にその生き残り方っていうのかな、っていうのが勉強になるね。エミさんと絡んで知ったってことは相当古いリスナーさんだね。なんか物事の切り方がすごい、ね、物事を見る視点っていうのかな、物差しっていうのか、尖ってるんだよ。相性、うん、しんすけさんはすげえと思ってるかな。あと誰だろうな。まあ水道橋博士とか好きかな、芸人さんの中では。間違いなく群を抜いてズバ抜けてると思うのはやっぱしんすけさんだよな。でも俺はしんすけさんがなんかメルヘンな話に行ってる時大っ嫌いな。メルヘンな話とか素敵やん系の話とか泣き芸に走ってる時はあからさまに好感度上げに来てるからすっげえムカつく。あの人絶対あんな人じゃないのよ。あれ狙ってやってるよね。あれはちょっと嫌い。嫌いだけど、それも含めて、まあ、うまいなって思うね。わかるでしょ？あれはもう嘘だよね。あれは絶対嘘だよね。だけど、その後、なんか、ぐずっていう、っていうのをやった後に、その後、うまくまとめる能力はすごいと思うけど、あれが嘘くさい。あ、俺見たことないね、本とかは。モノマネ芸人っていうか、俺芸人のランクっていうか、ジャンル付けをやったことがあって、最下層に一番いる芸人で、一番ブレイク、一発屋って呼ばれてるのって、あるある芸人って呼んでるのね。で、あるある芸って何かっていうと、あるある探検隊みたいなやつなんだけど、要は、決められたパターンの中で、固定化された中で、時事ネタを入れていったり、一言ネタを入れていくタイプ。要は、あるある芸人ってあるあるって共感を得るタイプの笑いってあんのよ。誰がそうかな、あるある芸人、あるある探検隊とかもそうなんだけど、大体一発屋って呼ばれるのこれなんだよ。で、その上に俺はモノマネ芸っていうのがあると思ってるのね。モノマネ芸、ジョイマンとか、あとあっちゃんかっこいい、カッキーンとかもあるある芸なのよ。その決められたパターンの中であるあるって共感を得ていって笑いを取るっていう。で、まあ、あるある芸人、モノマネ芸人。で、次に、コント、漫才。コント、漫才。で、最後に、司会業っていうのがあると思ってる。これが芸のピラミッドだと思ってたよ。俺はね、だから、モノマネ芸人とかあんま好きじゃないの。コントから上が好きだね。コント、漫才、枠回し、フリートークとかね。司会業とかこっち系が好きだね。感動の押し付けっていうか、オーバーだよね。モノマネは悪意を入れないと面白くないんだよね。モノマネはいかに似てるかの勝負じゃないんだよ。特徴を捉えて分かるっていう共感と悪意なのね。だから過剰演出をすると面白くなるっていう、その毒の要素をね、入れられるか入れられないかが結構重要だと思ってる。コロッケ嫌いだね、正直言うと。っていうか、そのモノマネ芸っていうのはやっぱ他人のふんどしありきだから、難しいんだよね。サンドイッチマンはだからあれじゃん、漫才うまいじゃん、とんでもなく面白いでしょ。漫才の精度めちゃめちゃ高い。そうそうそう、学校のクラス芸の最上級っていうか。だからコントはできないんだよね。松本よりも紳助でしょう、
松新見たらわかるけど、松本のボケをって言って終わらせるんだよ。めちゃくちゃ面白いよ。いやいや、しんすけさんなんとかですやんっつったとって言って違う話すんだよ。あんなことできんの一人だけでしょ。松本人志苦笑いだからね。結構潰されてるよ。うん、いやすごいよ、松本人志のボケ潰す人いるんだと思って。なんかね、ちょっと嫉妬深いのしんすけさんって。だからまっちゃんが面白いとね、結構上からマウンティングじゃないけどふんみたいな、でそれよりも上回るトークでかぶせようとしてくる時があって、うわしんすけさんライバル意識強いと思って。多分まっちゃん相当やりづらかったと思うよ。あれができあれあんなまっちゃんを見たの初めてだもんね。俺まっちゃん神だと思ってたけど、超やりづらかったと思うよ。いやだから松本人志ってすごいよね。それ分かってて番組続けたかんね。いやだからあの年齢で自分のね威厳を潰す可能性があるからね、よくトライしたよな。まっちゃん遠慮してたね。噛み合ってないっつうか、ちょっと天然なところあるっていうか、タイプが一緒なんだよね、しんすけさんのまっちゃんって。噛み合ってない時何回もあったよね。番組中喧嘩っつうか言い合いになってたもんね、一回。嫉妬深いっていうかね、ライバル視がすごいっていうか。やっぱ芸人としてお前に負けてないぞみたいな、すごい感じだね。松新はほんと神がかって面白かったな。あ、奇跡の番組だよね。松本慎介っていう番組があって、まっちゃんと慎介さんがただ食べるっていうだけの番組の、もう本当に生主のコラボだよ、あれ。雑談コラボ。で、毎日、毎週会うのにあのクオリティでできるのっていう。俺はだから、あの絡み方を見て、あ、本当にトークで食ってる人っていうのはこのレベルでできるんだって、マジで勉強になる。本来生主ってああじゃなきゃいけないとも思ってるぐらい。コラボやるんだったら。もう本当に二人の会話が面白すぎて聞けるの、一時間。しんすけさんすごい、やっぱ芸人としてのプライドめちゃめちゃ高いよね。そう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 、あのダウンタウンが引退の一人だっつって、引退の時にちゃんと言ってるね。ダウンタウン見た時にダメだと思ったんで、このまま勝てないと思ったって言って、それはまっちゃんも知ってるし、結構業界で有名だよね。実際本当にダメだと思ったらしいよ。ダウンタウンの漫才見てもう無理だって、俺らの時代終わったって思ったらしい。で松本あのしんすけさん自身もしんすけ龍介は短いっていうの分かっててやってたんだって。一気に駆け上がるけどドーピングみたいなもんで、あのいつか飽きが早い漫才だからって、それは龍介さんも聞いてたって言ってたよ。でもあのなんつうんだろう、松本人志もでもしんすけさんに対する、そのしんすけ龍介に対するリスペクト半端じゃなくて、でやっぱりこの人超えたいっていうのはあったらしいよ。まあ、世代交代だよね。俺はほら思いっきりダウンタウン世代だから、しんすけ龍介見たことないんだけど、なんかねまっちゃんってその大阪のお笑いだと思ってる人多いけど、すげえ異端なんだよね。あのゆっくりすぎるんだよね。テンポがスローリーとシュールっていう世界観だから、意外と大阪の主流の漫才じゃないんだよね。どちらかっていうとそれ阪神巨人とかじゃん、クラシックな、もうザ大阪っていう伝統芸って考えると、綺麗なコントやる。俺はなんか伝統漫才って聞くと継承してんのはしんすけ龍介だと、あ、しんすけ龍介じゃん、オール阪神巨人だと思う。
や関西の笑いじゃないと思ってる俺は。うん、そこがなんか関西人が誤解してるところで、どう分析してもあれ関西の笑いじゃないの。関西弁を使ってるけど関東の笑いでも関西の笑いでもなくて、ダウンタウンの世界観なんだよ。うん、だから関西の笑いだって言ってるのって関西人だけなんだよね。俺はその日本に今までなかったジャンルを持ってきた人っていうか、独特な世界観だと思うよ松本人志って。で本来万人受けするタイプじゃないと思ってるね。ガチャガチャしてないし、なんて言うんだあれね、浜ちゃんがいなかったらダウンタウン成立してなかったと思うんだよね。実は松本は大天才なんだけど、あれをお茶の間に届けてんのは浜田だと思ってて、あとねこれを指摘する人なかなかいないんだけどさ、俺本来は浜ちゃんがボケでまっちゃんの方がツッコミだと思ってんの。普通に漫才あの二人で組むなら。だってまっちゃんってさ怒る話とかツッコミうまいのよ。考えられへんとかよくやってんじゃん。あれツッコミの天性なんだよ。で浜ちゃん見たらさ思いっきりボケじゃん。これ逆転させてんの気づいてる？みんな普通に二人の才能を見たら松本がツッコミ浜田がボケで組むはずなんだよ。俺だったらそうするの。なのに逆なんだよ。だから不思議な世界観ができてると思ってんのよ。選球眼まあまあ本来の役割に戻ってきたんだろうね。うん、オッズはね好きなコントと嫌いなコントが激しかったね。だからうんたったったうんたったったっていうあるある芸やってたじゃん。あのベタな笑いは嫌いだった。あのミスターなんとかってやつ、あれはもう見てらんなかったね。要はその女子高生受けっていうかさ、女受けを取ろうと思ってわざとやってたんだろうけど、あれ多分まっちゃんも嫌いな笑いだったと思う。ペーターだ、あれは好きだっていうの笑い分かってない人っつうか、要は女子供だと思う。俺はトカゲのおっさんとかゴレンジャイとかが好きだった。もうまっちゃんノリノリだなっていう。アクセルホッパーってこれだっけ、アクセルホッパーってこれアクセルホッパーってこれだっけ、これで合ってる。あ、そうだと思う。伊集院光が言ってること正しくて、松本人志のすごいところって俺にしか分かんないって思わせるっていうか、その信者を作るのがうまかったよね。一部の人間にだけ受けて、そいつがお笑い通みたいな感じで広めていったっていうか、うん、それはわかる。トカゲのおっさん大好きだった。あれ面白かったな。なんかどっかに切ない、なんかね、俺松本人志のいいところって切ないんだよ。なんかね、悲劇が喜劇、喜劇は悲劇っていうのをすごい上手くて、なんかもうこれ笑えねえよっていう世界観を笑わせに行くじゃん。だからね、ああいうなんか寂しさとか孤独感とか、なんつうんだろう、貧乏とか、そういうところさせたら天才なんだよね。うん、寝てないだけだね。おかっぱのロボットわかんねえな。まあ配信来てくれるの200人ぐらいじゃないの。うん、
産ませてよはまあ嫌いじゃないけど、俺はゴレンジャイの森ビルが一番好きだね。ガラガラ森ビルって言った時に、あ、この人本当の天才だと思ったよ。なんかあのゴレンジャイっていうさ、赤レンジャイ赤レンジャイ赤レンジャイってボケるやつがあるんだけど、それいろんなシリーズがあるの。おっぱいになったりとかで浜田が振るのよ。来週は一回リセットしてもう揃えなくていいと、お前らが最強だと思う憧れのもので来いって言った回があるので、なんかノーパンしゃぶしゃぶとか言って、東野もなかなかパンチ効いてるボケだったんだけど、東野は一番強いと思うキャラノーパンしゃぶしゃぶだっただけど、まっちゃんが最後出てくるときガラガラ森ビルって言ったときにすげえと思った。この感性あれは天才だったね。うん、すげえと思った。森ビルが強いっていう笑いすごくない？うん、なんかその資本主義に対するなんか憧れとか、なんかいろんなことを考えさせるんだよね。あとやっぱりヘテがやっぱ好きだね。グランドチャンピオンっていうもともとネタなんだけど、ヘテが好きな。志村けんはもう王様っつうか、やっぱドリフの凄さだよな。あれは汚ねえっつうか、もうなんつうんだろう、もう完全にもう小学生を笑わせるためだけに言ってるってかっこいいよな。絶対まっちゃんみたいな尖ったこともできるし、大人に向けてできるはずなんだけど、俺ね逆にかっこいい。ドリフはもう小学生にしか俺らやんねえって決めてる感じがかっこよかった。なんかその漫画家みたいな、小田栄一郎みたいなさ、もうここに行くよっていう、俺らの仕事は小学生笑わせるよっていう感じがかっこよかった。うん、世界一位の人がグランドチャンピオンね、ヘテっていうコントね。ひょうきん族はね見たことないんだよね俺。ドリフはもう世界全国共通、バンコクでも受ける笑いでしょ。要は多分コメディ、要はあれだよね、チャップリンだよね多分。ヒゲダンスとか見ててもチャップリンの影響大きいよね。要は喜劇をちゃんとやってるって感じがした。要はなんつうの、うん、尖ったことやらないっていうか。タモリさんは面白いに決まってるじゃんマジかよ。タモリさんはめちゃめちゃ面白い人だよ。あの人仕事で遅刻してもずっと笑ってるの。いいよそういうことあるよって、そ要はいいとものことなんだけど、寝坊しても怒らないんだよ。でもゴルフでプライベートで遊ぶときに遅刻してくるとマジギレするらしいよ。お前遊びなめてんのかよってマジギレするらしいよ。ゴルフの集まりで遅れた芸人が言ってたよ。うん、いやそれかっこよくない？遊びなめてんのかよってマジギレするっていう。めちゃめちゃ面白いでしょ。森脇さんが怒られたんだっけ。ネタそのもの古典っていうか、もう本当に伝統笑いって感じがする。ドリフはタモリさんはみんなかっこいいっていうよね、芸人が。なんかジャズが爆音でかかってるらしいよ。タモリさんの家に行くとジャズ爆音なんだってかっこよくない？ジャズが爆音で流れてるってかっこいいよね。でもまあタモさんは本来さ、あの思うんだけど、いいともじゃないよな、やっぱり。なんかいいとも合ってない気がする。まあだからいいともなんだけど、
笑っていいともはなんか本来タモリさんが活躍する場所じゃなかったよね。なんかビートたけしにあの話が来てたって最終回で話してたよね。だけど俺毎朝起きれるわけねえだろっつって断ったっつって、そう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 、最終回で話してたよね。俺でもね、あのタモリの最終回であのビートたけしがボケに来たっていうのを見て感動したね。この人まだこのポジションにいてまだ芸やるんだと思って、60過ぎてるのに笑いを取りに行くんだよ、こうやってネタ作ってやってるんだよ。俺あれ見た時ビートたけし本物だわって思ったもん。60になって滑る可能性があるんだよ、生放送で絶対やらないじゃん。あれ超面白かったもんね。すごいよね、俺感動したもん。このポジションでこんだけ大御所になって最後に滑るかもしれないリスク取って、この人笑い好きなんだなと思って、あ、これがビートたけしかって。俺ほら世代的にさ、ビートたけしってもう司会をやる人だったのよ。要はひょうきん族とかも知らなかったから、要はなんか論争させてちょろっといいこと言ったりとか、あの X ファイルみたいなのあったじゃん。ああいうのをなんかちょろっと出てきてちょろっと喋るっていうおじさんってイメージだったけど、嘘だろみたいな、面白いじゃんこのじいさんと思ってびっくりしたもん、感動したよ。爆笑問題太田はだからあそこのポジション狙ってたんだろうね。男子師匠とかビートたけしとかのポジション狙ってて、ああいう芸風だったんだろうけど、ちょっとな、なんか木を照らしすぎてる感じが痛くなっちゃったよな。要はアナーキーなことやればいいんだろになっちゃった気がする。あのね、たまにねそうやってね、作家が優れてるんだろとか言って俺は2だぜみたいなコメントあるけど、その作家をつけるのも芸人の仕事だから。それも含めて裏方もいて、あの成功だから、裏方語ったら2ではないからね。それを演じきるのも芸能人の仕事だし、なんか2ぶってるやつは俺はあんま好きじゃない。屋敷隆人さんはね、そこまで言っていいんかいずっと見ててすげえと思ったの。この人なんで東京来ないんだろうっていう、 こんなん東京天下取れるのにっていう、ローカルを愛した偉人って感じがした。俺屋敷隆人さん全然知らなくて、そこまで行って委員会で初めて見て、すげえじゃんこの人と思って。あの人歌手でしょ、でも芸人じゃないでしょ確か。やっぱすっきゃねえの人でしょ。あれは大天才だよね。あれはかっこいいね。もっと早く知りたかったね、隆人さんは。俺ツーブってない、一般論とか自分の思ったことを言ってるだけだよ。あー、めちゃイケ終わるか。むしろ逆によく続いてたよな、めちゃイケもな。頭良すぎてビビった。
俺だけどやっぱ極楽とんぼのあの不祥事の加藤のあの2人大好きだったからちょっと辛かったな。山本が事件起こした後の加藤がもう怒りキャラできなくなってよくあそこのポジション取ったなと思って、すごい苦労し、なんか複雑になるよ。もうイケイケの加藤大好きだったし、山本あのコンビ大好きだったので、あの後の加藤の辛さっていうかさ、よくあの司会業を取ったなっていうか、ポジション変更したなって、苦労したなっていうの本当に思わない？おはよう。作家さんとかで、やっぱプロデューサーとして大天才だと思うのやっぱ土屋さんじゃないの。俺やっぱテリーとの番組見てないからやっぱ電波少年じゃないかな。T プロデューサーがやっぱ天才だなって思うね。高須さんはちょっと、まあ圧倒的にプロデューサーでこの人やべえっていうのはやっぱ T プロデューサー。おはようございます。尖ってたっていうか、コンテンツ作ってるなーっていう感じがして、かっこよかったかな。うわ、視聴率取れなくても伝説になるんだっていうか、やっぱり未だに語り継がれるじゃん電波少年って。むしろ生放送の走りみたいなことだし、ていうか世界日本初のインターネット生放送ってナスビなんだよね、実は。 T プロデューサーなんだよね。がっつりコント番組とかもう持たないんじゃないの、やっぱり大変だからね、ものづくりって。それだったら名前が売れてるね人バーって集めて、コントじゃなくてひな壇で喋らせた方が数字取れるって考えてるんでしょ。昔はね、それぞれのテレビ局がなんかそのコントで攻めるっていう、まあ時代の転換だからそろそろ来るんじゃないの。あ、もちろん見たことあるよ。むしろあれが復活の、俺はあの有吉復活の前振りになってると思ってて、あのプロデューサーに引っ張られまくってさ、もうやらせなんだけど、その逃げるとかさ、ブチギレるとか悪態つくっていうのの原型ができてるよね。それを多分ね、内村が拾ったんだと思うんだよ。あ、芸磨いてるじゃんっていうことで。で、やっぱ内村がそれを拾って開花させてっていうのがあると思うよ。俺業界人じゃないよ、ただのテレビ好きだけど。あ、フォローありがとうございます。ぜひぜひ。いや本当にフォローしたくなったらでいいよ。惰性でフォローすると離れるだけだから、この人面白い、追いかけたい、応援したいと思ったらフォローして。うっちゃんはすごい育てるよね。だってなんだかんだ出川とか使いまくってたのうっちゃんだし、ミル姉さんとか今でも好きだもんね。もっとうっちゃんは評価されていいと思うけど。いやだから無理してフォロー増やすつもりないよって言ったんだ。うん、あ、ありがとう、よろしく。バナナマンはミスターコントだよね。やっぱコントさせたら抜群だよね、コント職人っていうイメージ。設楽が天才だからな。制作裏方向きだってよく言われてたね。だからポケモンマスターとか言われたりとか、そのなんつうんだろう、相手の持ち味引き出すのうまいよねってよく言われる。でそこはね、結構そのテレビ
制作側の人とかリスナーさんでいて、たまに言われるよ、うん、あの制作者側向きだと思う、構成作家とか多分時代が変わってたら向いてると思うよとか言ってもらえる時あるね。すげえ嬉しいんだけど、でもプレイヤーでやりたいからさ、あだからね、あのなんだろう、バカリズムとか好きなの俺。ピンの芸人だとバカリズムとか劇団一人とかが大好きなのね、ピン芸人だと。でこの二人ってほら制作側に裏でもう作ってるじゃん。だからああいう風になりたいなと思うよね、ピンでやってくんなら。劇団ひとりは天才だよね。俺さ、あの極楽の番組で、極楽なんとかっていう番組で、その駆け出し中の劇団ひとりがいて、いきなりなんかワンコーナー持ってたの劇団ひとりが。そしたらなんかいきなり生中継で劇団ひとり映ってタトゥー掘ろうとしてて、で何やってんだ何やってんだよとか言って加藤が止めに入るんだよ、ニヤニヤしながら。そしたら、いやタトゥー入れますよタトゥー入れますよとか言って、ウィーンとか言ってバチッて入った瞬間、痛いとか言って号泣して泣きじゃくって、お前なんでこんなことやったのって加藤が聞いたら、だって加藤さんこれくらい体張らないと笑ってくれないじゃないですかって言って泣いたの。それがめちゃめちゃ面白くて、あこの時にあ劇団一人泣き芸ってできたんだと思って、あれすげえ面白かったね、天才だと思った。ダウンタウン松本構成の人だからね、もともと番組作りに自信がある人だから、裏方じゃなくて思いっきりだって番組テロップに書いてあるからね。面白いよね劇団ひとりのコント、あの役こう降臨型だよね。ひょい芸というか、俺はなんかバカリズムがすげえなと思うけど、おはようございます。でも俺松本人志で好きな働くおっさん劇場とかさ、あのモーニングビッグ対談とか好きだったな、すげえ面白かった。おはようございます。朝7時に会話する内容じゃないよな。よくよく考えて朝7時にテレビ論はねえだろうっていうね。どこに需要があるんだよって。220人も聞いてくれてんだもんな。32歳の無職のテレビ論、すごい、一般人からするとすごいよ、ここ。220人が32歳で働いてないやつの、しんすけはすげえっていう話を見てるんだよ、220人が。みんなどう思う？これ。これどう思う？平日の朝7時に32歳の無職が、部屋の中で松本はすごいとか、バカリズムすごいとか、T プロデューサー天才とかいう話を220人が見てるの。すっげえシュールだと思うよ。普通の人からするとイカれてるよね。
のみさんどこ行ったんだろう。のみさん働いてるよ、ゴールデン街で。配信でのみさんに会いに行ったよ。会えなかったけど、うん、のみさんは今でもバーテンダーでしょ。新宿で働いてるよ、うん、どうなんだろうね。女性は聞いてないだろうね。男性かな。女性は楽しくないだろうね、この枠は。トレさんの映画評論聞きたい。無理だよ、うん、だってマトリックスの映画評論聞いたら、あれってあれだろうって、インストールしたら強くなんだろうって言ってたよ俺びっくりしたんだよ。マトリックスはインストールしたら強くなる話だよ。手抜きにも程があるだろう。テレビ持ってないっすね。昔の話だね。なんだそれ、インストールしたら強くなる人の話って。そこじゃねえだろ。こんな子供ってなんで笑いがわからないの。あー、いい質問だな。本来これ真面目な話のお笑いの論なんだけど、お笑い芸人ってもともとどういう存在だったかっていうと、街中でさ、お笑いをやるんですよ。で、大道芸人って言って人気が出る。で、王様が側近として置くの。唯一平民の中で王様暮らしになれるって。で、王様をバカにしていいのは街の中のトップの大道芸人だけだった。わかる？で、なんでかっていうと、王様って家来が言うこと聞くじゃん。王様が自分の町の評判とかを聞くために大道芸人を側近として置いて、なんか芸人のトップって王様の側近になることだったのね。っていう前提がある。だからトランプのカードっていうのは、王様より強いカードっていうのはジョーカー。何にでもなる。平民でも王様でもない。ただのピエロなんだけど、王を打つことができるカードの。っていう豆知識が一つ。で、アメリカの芸人が、じゃあ、どこの舞台が最高の舞台だって考えるかっていうと、ホワイトハウスの。ホワイトハウスの前で政治批判するのが芸人にとってのトップの。だから政治とお笑いっていうのはすごく密接にある。庶民の不満とかを笑いに変える。要は悲劇を喜劇に変えるのがジョーカーの仕事なんですよ。それどこの国の話？調べてください。でも日本の芸人ってそれやらないんだよ。だから俺、村上だっけ、なんかウーマンラッシュアワーの人が政治に入ったでしょ。俺あれは正しいと思ってる。そう、道化師の話で。だから、アメリカの喜劇の人とかって、セクシャルマイノリティであったり、ユダヤ人とか。だから、ユダヤ人のコントとかって、向こうって笑いどうやって取るかっていうと、いや、キリスト教、なんでユダヤ教のこと迫害すんのって。確かにユダヤ教徒はキリスト、殺したよって。でも、3日後にキリスト復活したじゃんって。3日殺しただけで2000年も迫害するのひどくないっていうギャグとかやんのよ。面白いじゃん。すごくない？だからそういうなんかことをやらないよね、やっぱ。日本じゃタブーだよね。なんか母ちゃんがどうとかさ、犬がどうとかさ、友達が貧乏だとか、そういう話になってくるよね。だから友近のピザのネタとかが好きなんだよ、女性、女、子供は。なんとか、なまってる男の人でしょ。もう全然面白くないもん。なんか金太郎とかで笑うんだ。今古いか、金太郎。あれだよ。ダメよ、ダメダメとかで笑うの女子供でしょ。女子高生に受けるの、そういうやつだ。あ、そうなんだ。佐々木希美すげえな。お笑いはね、やっぱり、ね、その
タブーを笑いに取らないとやっぱお笑いじゃないよね。あ、ビヨンセとかね、女笑うよね。そうそう、ビヨンセもダメよ、ダメダメも、友近も全部同じだよね。卵味噌花火そんなに上がってんの？悔しいっていうか、俺他人と比べてやってねえかんな。卵味噌今やってる？いや、向こうのリスナーが優秀だっただけなんじゃないの？普通にそこはだから、まああいつは20人ぐらいの閲覧で10倍の閲覧があるけれども、あいつの方が10分の1しかいないけど、いいリスナーが集まってるだけでしょ。ただそれだけじゃないの。数は10倍いるけれども、10分の1しかないのに俺より勝つぐらいのコアなファンがいる。ただそれだけでしょ。別にね、他人の花火がどうこうってあんま考えないよ。じゃあ俺がアイラに嫉妬するのか、テルに嫉妬するのかっつったら、微妙だし、俺が面白いと思ってくれたら花火投げてくれる人はいるわけじゃん。だから俺がつまんないだけでしょ、違うの？風船ありがとう。いや別にだって面白いっつって花火ボカンって上がったら評価変わるよ。いや別に鮫島さんに嫉妬はしてないっていうか、見てないけど俺は。いやだから金持ってていい客層を手に入れてるのは卵味噌なんだから、それでいいんじゃないの。別に俺がどうこう思うことじゃないと思うけどな。でもブロックしたらブロックはブロックだよ。俺今から寝るところだね。毎日毎日ゲロうんこ茶漬け、ゲロうんこ茶漬け、毎日毎日数時間ゲロうんこ茶漬けと、もう頭おかしいだろこいつ。何のために生まれてきたんだよお前は。マジで何のために生まれてきたんだよ。命がもったいないよ本当に。神様、神様はなんでこんなの作ったの？なんなんだよ、ゲロうんこ茶漬けって。理解できねえよ、マジで。どうなってんの、こいつら。なんだよ、ゲロうんこ茶漬けって。どこが面白いんだよ。もう、かわいそうだわ。親とかどんな感じで見てるんだろうね。どんなやつなんだろう。なんだよゲロうんこ茶漬けって。病気だろ完全に。
意味わかんねえ、マジ。わかんないもん、何がどうでこうなのかわかんない。ちょっと待ってよ、3時間はしゃべってお前花火一発かよ。ちょ頼むよみんな。ちょこれねえわ、俺3時間も喋ってたらもうこれで終わりにするけどさ、頼むよみんな。ちょっとこれは恥ずかしい、3時間で500円、俺気づかなかったわ楽しすぎて。ちょっと花火一発ぐらい投げてよ、これはねえだろう。200人常に見てたんだぜ、花火一発か？ちょっとそりゃねえだろ、200人見てて。いや、これは30分で花火10発20人しか見てないやつに負けんのはないよ。頼むよ、ちょっと。恥かかせねえでくれよ。さすがにさ、今閲覧トップでさ、花火一発3時間でこれはなくねえか。ちょっと気持ち投げてみんな頼むよ。食わせてくれよ。バカありがとう。いや、さすがにちょっと終わりに、俺びっくりしたよ。まだ1時間ぐらいかな喋ってたのと思って、俺寝ないで喋ってんだよ。寝ないで3時間でさ、ちょっと待ってよみんな。寝ないで3時間やって200人でこれだけ楽しんだのにさ、花火一発ちょっと辛いよ。いや、頼むよみんな。気持ちでもいいからチップ投げてよ。いや、頼むよ。いや、マジで頼むよ。本当に。これじゃ食ってけねえよ。頼むよ。風船ありがとう。バカありがとう。いや、頼むぜ、マジで。いやいやいや、あれ、モチベーション湧かないじゃん。さすがに楽しんだ分は花火投げてよ。頼むよ。頼むよ。ありがとう。ハートありがとう。いやいや、マジで、それはひどくねえか。散々楽しむだけ楽しんで、アイテム投げねえわ。ちょっとこれはいくらなんでもひどすぎるだろう。そんなつまんない話だったか？気持ち、ありがとね、気持ち投げてくれた人。気持ちぐらい投げてくれねえとさ、いくらなんでも俺食えねえよ。頼むよ、みんな。いや、マジで頼むよ。いや、本当に本当に。ちょっと話に夢中になりすぎた。これはひどいよ。いや、つまんなかったっていうのはひどくねえか？俺頑張って3時間こんだけさ、ノンストップで喋ったんだぜ。それでお前さ、ねえ、延長代にもならねえってさ、赤字だよ、これ。バカプレゼントありがとう。ちょっと気持ち頼むよ。いや、それが大人なんじゃないの？頼むって。いやいや、だから何じゃないよ。頼むって、食わせてくれよ。楽しむだけ楽しんで金払わねえはねえだろ。いや、見るわけなかったって、ここにいるんだったらここに投げてよ。推しの人に花火投げたいかもしんないけど、時間使ったわけじゃん。あったまきた、もう。あったまきた。マジかよ。いや、マジで投げてくんねえの？そんなのさ、いや、もう次枠いいやらないでしょ。そんなさ、ひどくない？ちょっと、ありがとう、ハートロックありがとう、助かります、ありがとうございます。いや、ちょっと大人のやることじゃないでしょそれは。面白いと思うコンテンツにお金投げようよ。面白かったでしょ、面白かったでしょ。いや、もう頼むよ、頼むよ、頼むよ、食ってけねえよ、頼むよ。バカありがとう、助かります、アイテムありがとう。いや、参ったな。いや、波が激しいな本当に。ありがとうね、アイテム投げてくれてきた。あー、バカありがとう。いや、ちょっとねえだろ。さすがにさ、さすがに1000円にも満たない配信だっつうのはひどすぎねえか、ちょっと。よくこの状況で次枠行き食おうって言えるよな。だって3時間一生懸命喋って1000円満たないんだよ。風船ありがとう。あい、まあいいよ、じゃあ。今日は寝るわ。いいや、いいや。
あ、しょうがないしょうがない、もう今日終わり、うん、疑惑ファンタって、いや今ファンタ上がるんだったらあと1時間喋るけどさ、もう寝るよ、うん、いや時間帯の問題じゃねえと思うぞさすがに。いやプロとして失格って200人集まってて投げ銭1000人いかねえってさ、そりゃもうちょっとね、うん、寝るよ、うん、ありがとう。いや消える消える、寝るよ、荒野見ればいいじゃん、しょうがねえよな、今日は外れってことで、まあ、しょうがねえ。キートスやんなよ。いや花火師の問題じゃなくてさ、楽しむだけ楽しんでさ1円も投げませんっつうのがこんだけいたらさ、うん、いや別にさ花火を投げろってわけじゃなくてさ、お気持ちでチップを置いてってもらいたいよ、うん、いや背広なっつうかそれが大人なんじゃないの、時給300円もいかないでしょ、うん、いいよ寝るよ、わかったわかった、うん、まあこういう日もあるよな、配信業やってんだもんな、まあ楽しかったわ、うん、まあ30分、3時間時間忘れて放送できたわけだからね、まあ、放送自体は俺楽しかったよ、うん、ありがとう、大好きだよ、ありがとう、いやかっこいいねここで、ありがとう花火、ありがとう、かっこいいね、ここで花火投げるのかっこいいね、ありがとう、うん、少し救われたよ、少し救われた、ありがとうね、ありがとうございます。いや無駄だとは思わないよ、楽しく過ごせたから、うん、ありがとうパフェ、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう、いや煽りとかじゃなくて本音よ、ちょっとまあ別にさ、そのまあせめてね3000円ぐらいいかねえとつれえだろ、せめて時給1000円ぐらいしないとね、いやありがたいよ、投げてくれた人にありがとうっつってんだからな、うん、いや嫌いって言われてもな、うん、見ず知らずの人に金くれじゃないよ、見ず知らずの人がこんだけいてね、こんだけ喋り3時間も聞いてこれかよって言うでしょ、まあいいや、お疲れ、ありがとう、楽しかったよ、お疲れー、また負けかよ。